続きまして、安藤さん、はい、小暮氏にすごく理解してもらえるような質問をさせていただきます。練習方法なんですが、はい、最近練習場には7番へとサンドウェッジしか持っていかず、はい、7番でマックス150、100ヤードから150ヤードの間を決めた距離をフルスイングで、うん、スイングスピードをコントロールして狙う練習をやり始めました、うん、頭文字 D の高橋涼介が弟の、高橋圭介、そう、頭文字ってさ、高橋って言った瞬間にそれイニシャル D でしょ。ああ、イニシャルね。頭文字で D の高橋って高橋兄弟じゃん。これ、なんか漫画なの。漫画イニシャル D っていうか、頭文字って書いてある、うん、そう藤原トップ知らないんですか。知らない。今でも多分俺暇の時 YouTube で冬の間の走り込みトレーニングの下りにあったタイムを揃える走り込みとは本来そういうものだからヒントに、120ヤードなら120ヤードよりオーバーした原因を分析してノートに書くようにしました。ただ自分は高橋圭介とは違い、ちょっと待って、はいはい、で、もうちょっと待って、ドラテクで私のゴルフテクニックがないのでノートに書く量が多すぎて練習場に10回でノート1冊かかりますと、多分今日さ分かりづらいかもしれませんけど、ツイッターとかで、頭文字、あ、イニシャル D、愛読者と推測した小暮氏なら分かってもらえると質問しました。ちょっと待って、ちょっとごよくちゃしてきちゃった。なんとなく分かります。なんとなく分かった。7番でコントロールして練習してるってことですよね、うんうん、でもね、さっきもまた話ちょっと一回区切れて、うん、その7番やで150とか120打つ練習が林の中の脱出の練習だから、俺の感覚で言うと7番で120ヤードとかっていう距離を合わせるときってこうなるから、勝手に、あ、必然的に、うん、まあだからあれだよね、やっぱりもうアイアンが当たらないときのとかさ、そういう今みたいなコントロールできないときって、うん、やっぱハーフショットがやっぱりアイアンって、あのもう昔からジャムさん言ってんじゃん、アイアンでヘッド効かすやつはもう、うん、アイアン下手なやつだって、うんうん、俺その打ち方しかできないじゃん自分でぶっ込まないんだよ自分でもう効かしまくるからね。だからたまたまさ、要はさ、いいゴルフしてる時ってアイアンがさ、うん、そこそこグリーン取られてる時って、うん、そういうゴルフしてても、うん、なんだろう、大笑いみたいなさ、こういう効かしのさ、うん、アイアンじゃ なかったわけじゃん。なんかさ、こう12番でもバーディー取ったけど、うん、ちょっと余るからって言って、うん、110ヤードを俺110ヤードだったらさ、うん、PS だったら大きいからと思って、うん、ちょっと見れるのってこうやってライン出していったの、うん、だあれが本来のアイアンの打ち方なの、まあね、それをやっぱりいっぱいのクラブ持ってこうやってやってるから、うん、こうやって、うん、弾いちゃうわけ、うん、だからやっぱアイアンっていうのはやっぱあまりにも効かしすぎたらダメなんだなっていうのはこれで分かるよね。だからね、その練習いいかも。そのまあでも頭文字 D イニシャルね何頭文字ね、イニシャル D って何の漫画、イニシャルドラテク、あれ車、うん、車の面白いのがあるよ。コップのさ、紙コップに水入れてさ、秋な春なんじゃないあれ、いろんなとこ峠をさ勝負しに行くんですよ、こぼれないようにって、それはもう練習でね、配達でね。いや、それはまあ普通のあれだよ、運転手さんが高級車の運転手さんがやるよ練習だからそれで、ね、ロールスとかそれで全開走行するってことできるわけねえだよ漫画だから。あ、そっか、どこ攻めたい、箱根かい。いや、もうだからいろんなとこに、その速いとこにちょっと勝負していくんですよ、いろんな車だから、86だから車は、86で、その86もどんどんちょっとずつ改造していって、うん、そのセッティング合わせていって、そういう漫画なの、こういう面白いの、面白い、まあ、1100回転まで上げてみろ、回してみろ、かっこいいんだ、親父の全然興味ない全く興味ない。いや、どのエンジンがどの何千回転で一番効力発揮するんだみたいなね、改造してね、したら勝てねえ、速く走れねえ、エンジン詰め替えた時メーターも変わってさ、分かんない。俺もでも昔は車いじってたからね車のことは知ってんだけどね、もう今全く興味ないから俺だってコンピューターまで変えてたところだからね
いやだってさ、宮下さんがさ、夜中の11時ぐらいだったらさ、あれ今日もどっか行ってるよ、津田沼、津田沼だみたいな。全く興味ないけどね、車。ということで、だからいい練習だよねってことだね、いい練習だと思います、これからしたらね。はい、続きましてトニー荒木さん、京都小暮さん、いつも楽しい動画ありがとうございます。こんなに楽しい動画は他にないと思います。さてそこで質問ですが、お二人の会話の中に聞かせる、聞かせたねという言葉がよく出てきますが、どういう意味でしょうか。力を集中したという意味なのか、スナップを聞かせたという意味なのか、よく分かりません、ご教授ください。ちなみにすでに何度か質問させていただいてますが、常夏の国ハワイからの質問です。かアロハかわいいね。トニー荒木さん、トニー谷さんじゃないんだね。知らないよ、トニー谷。知らない。聞かせる、聞かせって僕たち、ヘッドのことですよね、うん、まあ、ヘッドを聞かせ、走らせるっていうんですかね、まあ、聞かせるってあんまり、いつ言ってんだろう、勝手に言ってるんでしょうね。だから今さっきもその言ってたじゃん、アイアンでヘッドを俺は聞かせちゃうけど、本来アイアンは聞かすもんじゃなくて、押し込むもんだからっていうことで、聞かそうと使うじゃん、うん、だヘッドをこう行かせるっていう意味でいいのかな、うん、簡単に言うとね、だヘッド、だからドライバーに関してはヘッドをパーンって聞かせる、うん、だからこう、なんつうんだろう、ドアスイングじゃなくて、ここに集中して、ここから先を集中して、パーンっていう、このヘッドの走りを使うっていうのを聞かせるっていう言い方するよね。っていう回答で分かるよ、ね、ヘッドを聞かせる、うん、だからアイアンは聞かせすぎはダメだよって言っとこうね、うん、もう俺みたいにアイアン下手になっちゃうよともうだからちょっとね、アイアングリップ変えようだから俺、ね、太いんでしょ、え太いんでしょ、違う、俺ね、分析したの。なんであ、グリップ変えんだ、アイアン。違うあのね、自分のグリップ、あの、2試合やってきて俺アイアンそこまで下手じゃなかったでしょ、俵と出たやつでも、俵、うん、に聞いてもらえば分かるけど、アイアンはそこそこ、うん、あのグリーン取られてたの、うん、それで、ここで止まった富士、あの東部藤ヶ丘でも、うん、アイアンそこそこ、まあね、やってるわけで、うん、6番アイアンなのか、5番アイアンなのか、うん、で、今回に限って、ショートアイアンでもうまく取られ られなかったの、うん、なんでか分かった。今頃じゃあ教えて。やっぱり、俺ね、インターロッキングでアイアン練習してたじゃん。しましたね。ね、うん、あの練習がね、やっぱって大事だったのが分かった。なんで手の一体感と、右手の、インターロッキングに握ると、あの右手こうやって握らないの、こうやってある程度こういう握り方できるの。で、それで言ってくださいよ、なんで。オーバーラッピングにしちゃうと、ちょっとこうやってフックで親指乗っけちゃうの。だから、これの練習を、やっぱり、あもう、大洗い前、ほとんど練習しなかったじゃん。ほとんど練習してないどころじゃないですよ。やってないですよ。全くね。まあ、全くやってなくてさ、あれだけティーショット割れるってことは、俺もう感性のティーショットうまさなんだよね。いやいや、あれだけ、それだけ俺自分に褒めてる。あのね、あれだけ割ってるじゃん、その確率はね、うん、だけどさ、そのね、あの割れない時の球がダメ。0点の球出たもんね。まあ0点にも2発出たけど、まああれはしょうがないよ。まあまあ、うん、っていうことで、聞かせる、はい、聞かせたねはこういう感じだね。はい、続きまして、これはね、ちょっとあれなんだけど、エリカちゃんのあれなんだけど、はい、シルクさんっていうのかな、シルキーさんっていうのかな、いつも楽しく拝見してます、また勉強にもなります、原エリカプロですが、はい、春先にプロテストに合格して、はい、ステップアップツアーを2勝して後半出れるのに、うん、なぜプロテストに出なければならないの教えてくださいっていう、質問なんで、うん、これ春先プロテストじゃないよね、やってない、春先やってないですか、ね、去年エリカちゃん、まあ、プロテストちょっと失敗して、うん、まあ、ただあのなんだ、クオリファイで、うん、ステップアップ出れる権利を得て、うん、その他に、ツアーの方に推薦なりなんなりマンデー取ってね、マンデー取ったりなんかして出れるようになって、その中で今年からリランキング制度が始まったから、うん、それ で今出てるから、でちょっと前半稼いだから後半稼げるようになったと、うん、いうことだから、まあ、プロテストは、
あの受かっとかないと、うん、来年以降の試合に出れなくなっちゃうからっていうことで受けてるんですよってことでね、はい、で、まあ、さっき連絡したんだけど、はい、まあ、プロテストは無事通りましたということだったんで、はい、まあ、心置きなく今度はもうツアーの優勝を目指して頑張ってほしいなというふうに思いますよね、と、はい、いうことで皆さんも応援してあげてください。お願いします。いいね。はい、続きまして YK さんね、いつも楽しみにしております。毎回期待裏切らないです、ちなみにスイングで捕まえに行くといった表現がありますが、うん、お二人はどのようなイメージですか、教えてください。捕まえに行く、うん、僕のイメージ、うん、僕のイメージはもうね、ちょっとね、ドロー、僕は捕まえるって言ったと。でもフェードでも捕まえるじゃん、捕まえたらフェードがいいって言うじゃん。いや、それはあのなんかね、この球のね、このね、これなのよ。なんだよ、それそれを言葉で説明しなきゃ意味ないでしょ。だから、要するにスライス、フックスライスじゃないの、こうインテンショナルの幅をなるべく狭めたストレート目ってこと、ドロー、フックになっちゃうから。捕まえるって言ってもフックはフックだし、スライスはスライスだから、僕はその捕まえるっていうのはこう曲げ幅じゃなくて、こうインパクトゾーン長くっていうイメージ。僕スライスどちらかというとこうするから、インパクトゾーン長く、うん、が僕捕まえるイメージ。乗っけるとか、俺何やっても捕まっちゃうからね、逃がしたいみたいね逃げないもんね、うん、逃がしたいけどね、うん、